カムスターマヤです。今回のフィリピン語講座では病気や体調に関する簡単なフィリピン語の表現を教えたいなと思ってます。では始めます。はい、まずはいつものように単語の紹介から始めたいと思います。では始めます。はい、まずはパキラムダム、パキラムダム、パキラムダム、パキラムダム。パキラムダムというのは気分または体調のことです。いいですか？パキラムダムです。はい、次はラグナット、ラグナット、ラグナット。ラグナットというのは熱のことです。いいですか？パキラムダム、ラグナットです。はい、次いきます。次はウボ、ウボ、ウボです。ウボは咳のことです。いいですか？ウボです。で、次はシポン、シポン、シポンです。シポンは風邪のことです。いいですか？シポンです。ウボ、シポンです。はい、次は今から体の部分、パルテng katawanの単語を教えたいなと思っています。はい、ブホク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 。ブホクは髪の毛のことです。ブホクです。はい、次はウロ、ウロ、ウロです。ウロは頭のことです。はい、次はムカ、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 ムカは顔のことです。はい、ダリリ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 は指のことです。はい、次はここ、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 ここは爪のことです。はい、ディブディブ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 は胸のことです。レエグ、レエグ、レエグ、レエグは首です。バリカット、バリカット、バリカット、バリカットは肩のことです。はい、次はカマイ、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 カマイは手のことです。はい、次チャン、チャン、チャン、チャンはお腹のことです。ティアンでもいいし、チャンでも大丈夫です。いいですか？リコッド、リコッド、リコッド、リコッドは背中のことです。はい、次プエット、プエット、プエット、プエットはお尻のことです。はい、プエットです。はい、次また、また、また、または目のことです。はい、キーライ、キーライ、キーライです。キーライは眉毛。これですね。眉毛。キーライです。はい。で、次はピリクマタ、ピリクマタ、ピリクマタ。ピリクマタはこれのことですと、まつげだと思います。ピリクマタはまつげですね。まつげ、眉毛。合ってるかなです。キーライはこれ。で、ピリクマタはこれです。これ。はい。次。1枚。イロン、イロン、イロン。イロンは花のことです。イロンです。はい。タイガまたはテンガ同じですよ。はい。タイガ、テンガは耳のことです。これです。耳です。テンガ。はい。次はビビッグ、ビビッグ。ビビッグは口のことです。マウスですね。で、ラビ、ラビ、ラビですか？ラビはリップス、唇のことです。いいですか？ラビです。上がります。ラビです。はい。イロン、テが、ビビッグとラビです。いいですか？はい。次はパア、パア、パア。パアは足のことです。足。で、ビンティ、ビンティ、ビンティ。ビンティは日本語では何ですかね？ビンティ
は legs のことですよ。legs です。後で日本語を調べますので、ここに書きます。legs です。いいですか？で、バラカンは hips 腰のことです。いいですか？パアは足、ビンティは legs バラカンは腰です。いいですか？はい、最後の2枚1枚になります。2ピンは歯のことです。はい、ディラは舌です。舌のことです。そして最後はバーバです。バーバはここです。顎のことです。はい、以上です。よくわかりましたか？はい、では体調や病気に関する簡単なフィリピン語の表現を教えたいと思います。では Let's start。はい、まずはこれです。スカです。下げますよ。スカです。スカは履いたもの。履くときの履いたもの。いいですか？スカです。はい。で、なすすかあこ。なすすかというのは吐き気がするって意味です。いいですか？なすすか吐き気がするって意味です。で、あこは私のことです。なすすかあこっていうのは日本語にすると私は吐き気がしますって意味です。いいですか？なすすかあこです。はい、わかりましたか？はい、次はヒーローです。ヒーローはめまいです。めまい。いいですか？なひヒーローあこ。はい、めまいがします。いいですか？なひヒーローあこです。めまいがします。という意味です。はい、なひヒーローあこです。いいですか？はい、次は戻りました。関係なかったです。wala akong boses です。wala はないって意味です。前に習ったことがあると思います。覚えてますか？ wala はないって意味です。で、あるはメロンですね。マイロオン。覚えてますか？はい、wala はないですね。で、アコンは前にも習ったことがあることなので絶対覚えてると思います。はい、アコンは私って意味ですね。本当はアコだけなんですけど、アコの次には何かがついてるのでエンジをつけないといけないんですよ。はい、ボセス名詞がついてるのでエンジをつけないといけないんですよ。アコには。いいですか？だからアコンになりました。wala akong boses ない。akong 私。boses は声っていう意味です。wala akong boses は日本語にすると声が出ないっていう意味です。いいですか？私は声がないって意味です。wala akong boses です。で、他の言い方はpaos ako です。パオスアコです。いいですか？パオスは声があまり出ない。声が出ないって意味で、アコは私です。パオスアコです。ここはアコだけです。ね。なぜかというと、ここには何もないからです。はい。いいですか？はい。次は、masakit ang nani nani ko。masakit ang nani nani koです。この子は私のって意味です。いいですか？私のです。で、ここに入るのは体の部分です。例えば、うろ、頭、ちゃん、お腹、歯、ニピン、鼻、イロンです。ここは体の部分が入ります。いいですか？まさきとは痛いって意味です。痛い。で、あんはがです。上司のが。のことですね。で、ここは体の部分でこうです。私の
何々が痛いって意味です。私の何々が痛いです。例えば、ウロですね。私の頭が痛いですって言いたいときは、masakit ang ulo ko。masakit ang ulo ko です。masakit。masakit は痛いのことですね。はい。あともう一回。もう一個。はい。ちゃん。お腹ですね。お腹が痛いって言いたいときは、masakit ang tiyan ko。masakit ang tiyan ko。私のお腹が痛いって意味です。いいですか？ masakit ang ulo ko。masakit ang tiyan ko です。はい。次は、may lagnat ako。may lagnat ako です。may はあるって意味です。メロンと同じですよ。でもメロンを使うときはちょっと言葉の順番が変わるんです。はい。may lagnat ako です。ある、熱、私です。私は熱がありますっていう意味です。いいですか？ may lagnat ako。may lagnat ako です。で、メロンの場合は、メロンも使いますよ。メロン、akong lagnatになります。メロン、akong lagnatになります。と、前の動画で教えたことがあるので、ぜひ見てください。いいですか？はい。may lagnat ako は、私は熱がありますって意味です。いいですか？で、このakoを人の名前に書いたいときは、si 何々です。si 人の名前です。いいですか？例えば、マヤは熱がありますって言いたいときは、may lagnat si Maya。may lagnat si Maya です。いいですか？はい、次は、はい、masama ang pakiramdam。masama ang pakiramdam koかにです。これはまず今無視してくださいね。マサマは良くないって意味です。悪いってことです。いいですか？マサマしマヤでもいいんですよ。マヤは悪い、マヤは良くないって意味もあるんです。もうマサマはよく使われます。はい。マサマは良くないですね。で、アンはがっていうふうに考えてくださいね。で、パキラムダムは気分または体調です。この場合は体調にします。マサマアンパキラムダム。体調が悪いって意味です。で、こうの場合は、私の、こうは私のですね。私の体調が悪いって意味です。いいですか？masama ang pakiramdam ko。私の体調が悪いって意味です。いいですか？はい。で、人の名前の時は、になります。に人の名前です。に人の名前です。いいですか？はい。masama ang pakiramdam ni Maya ですね。マヤの気分、体調が悪いです。このにはのっていう意味です。いいですか？難しいですね。のです。マヤの何々ですね。例えば、お母さんの体調が悪いって言いたいときは、masama ang pakiramdam ni mama。にママ。私のママって意味ですね。にママです。はい。あと、2枚ですね。2枚。may sipon ako。may sipon ako です。may はありますって意味ですね。で、sipon は風です。で、ako は私です。私は風があります。っていうふうに言うんですけど、でも日本語では私は風邪をひいてますという意味になりますね。いいですか？フィリピンの風邪は熱なしです。で、日本では風邪をひいたって言ったら熱があるっていう意味もあるんじゃないですか。フィリピンでは風邪と熱は別々です。別々。いいですか？may sipon akoは私は風邪があります。風邪をひきましたって意味です。いいですか？ひいてます。may sipon ako です。はい、最後は may ubo ako。may ubo ako
です。あります。咳、私。私は咳があります。いいですか？咳が出てますって意味です。はい。may ubo ako。may ubo ako です。はい、以上です。では、今回のフィリピン語のレッスンはここまでにします。質問とか、他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてください。では、maraming salamat po. Magandang gabi. Paalam po.